今回はヤフオクやメルカリでアガベを買い漁り、その株が成長して騙された、もしくは違うんじゃないかと思うような株、そんな株たちを一挙に紹介したいと思います。この株は私がアガベにハマりたての頃、ヤフオクで白ゲーとして購入しました。一軍の部屋で LED で成長させてきました。ある時よく見てみると負が出てきてるのを発見。これバナナピールじゃないの？皆さんご機嫌いかがですか？ダンディーになりたい M です。アガベにハマってさあ大変、この1年間の間に信じられないくらいアガベを購入してきました。私が成長させた株の一部を福岡の園芸店エコマルシェ鬼塚さんに置いてもらっています。またそれらの中の一部を鬼通という通販でも出されていますので、よかったらチェックしてみてください。まずは冒頭で紹介したこちらの株、私が初めて白芸として購入したもの。1年間でだいぶ大きくなりました。白芸といっても横幅のある台湾白芸ではなくて、形は覇王竜系の白芸に育ったなと思っていて、中の部分を見てみると負が出ていました。ヤフオクで購入した時には全く出ていなかったのに。ちなみにこちらの株はアメリカのナーセリーから購入して輸入した株、これはバナナピール、外側に負が入っていますが、こちらの白芸だと思っていた株にも外側に負があります。ちょっと前ははっきり出ていましたが、今は暖かくなってちょっと薄れてきているような。カメラだとなんか分かりにくいですね。でも葉の形、巨子の形とかバナナピールにそっくりです。他に何か呼び方が違うものがあるかもしれませんが、そもそも季節によって負が薄くなるというのはバナナピールではないのか。でも言いたいこの名前、バナナピール、普通斑入りだと喜ぶようなものですが、この場合は違う。なぜか斑入りの場合は価値が下がるような感じに、負が出てきてがっかりするような珍しい状態に。クラウン、こちらはクラウンで購入した株、でもなぜか負が出てきました。バナナピール、バナナピール、バナナピール、そう、多分これもバナナピールじゃないのか。そう、これは明らかにクラウンではありません。そもそもクラウンがどういう形なのかよく確認せずに購入した株。それでもわかる、クラウンではありません。やってくれたな。さあて問題です、この株はどういうネームドで購入した株になるでしょうか。国芸、国芸で、国芸で買ったやつ、絶対違うよねこれ。長林剣竜、パワーオブザバブル。続いて、あ、これ何これ、あ、二つに分かれた、2つに分かれた成長点。こちらの株、途中から成長点が2つに分かれてます。これどうなっていくんでしょうか。これこそ剣竜、タワーオブバベル。成長が早いと思っていました。葉の展開が非常に早かった。ちなみに冬は一軍の暖かい部屋の中で LED で育ててきました。これ SAD だったよね。SAD で買って剣竜とは、こうやってみると剣竜は葉っぱが平べったい、そしてどんどん積み重なっていくという感じ。どんどんバベってきています。仕方がない、どこまでバベらせることができるのか挑戦していきます。剣竜じゃないのか。剣竜と似てる株、これも積み上がってきそうな予感が。でも葉の形がちょっと違う。これはブラックファイヤー。多分気づけばこの形のアガベ増えていました。
この辺はブラックファイヤーなのか。でもどんどん積み上がってくるような予感が。ブラックファイヤーとかブラックフレームとかそういうので買ったような気が。ちなみにこの株、国芸として購入しましたが、どう考えてもさっきの株と同じブラックファイヤーなのか、それとも違う品種なのか。こういうような縦長の葉のアガベは大きくしていた方がかっこよくなりそうな気がします。でも多分これは国芸ではないでしょう。こちらの株も国芸として購入しました。おそらく何株同梱とか言って買ったんでしょう。そしてこの株、タグがなくなっていて、どういうネームドで購入したのかは分かりませんが、多分ブラックファイヤー。こちらはまあまあ大きくなっている方ですが、これがブラックファイヤーとして大きくしていったら、やはりだんだんと積み重なっていくという感じになってしまうんでしょう。こいつもだんだんとバベってきています。そもそもブラックファイヤーでいいのか。こちらも国営で買って、多分ブラックファイヤー。この株を買った時、私の記憶では国芸というのに注目が集まっていた時期だったような気がします。白芸しか知らなかった私が、え、国芸ってあるのとなって、安かったんで飛びついた株。そういうとこだな。これは箱狩りの時、株がごちゃ混ぜになって、おそらく白芸かブラックファイヤーだと思っていたら夕映えだったという結果に。こちらはあえて騙されてる株、ゴジラとして購入しました。これも多分全然違うね。冷やすすぎやもん。まだ形はどういう風になるのかは分からないぐらいの大きさですが、かえってそこが面白い。どうやって俺を騙しに来るのか。バベってくるんじゃないかなこれ。安く買うとそういう楽しみ方もあります。こちらはブラックファイヤーで購入した株。これはどう見てもブラック&ブルー。こういうやり方もあるのか。惑わしてきます。フェイントをかけられたというか、ブラック&ブルーよりブラックファイヤーの方が価値が上ということなんでしょう。それで考えると、ブラックファイヤーよりも国芸の方が価値が上、 SAD の方が価値が上。それで言うと、天竜、タワーオブバベルとブラック&ブルー、どちらが価値が上なのか。まあどちらにしろ小株の頃は判別がしにくい、そういうリスクを承知の上で買わないといけませんね。これは最近やられた株。マーガン、どこがやねん。中にはママルとか呼ばれてる方もいますが、私はマーガンと言っています。マッタイラが出てきた。マッタイラ、ソーラーエクリプス系やね。ユーバイ系か。こちらもあえて騙されて購入した株、ネームドア悪魔くん。もちろん購入した時はちっちゃいちっちゃい小株でした。いい感じで成長してくれています。これは夕映え系か、それか覇王流系か、どのように育っていくのか。そして出ました、この形。お待たせしました、オテロイという名前でうちに入ってきた多分ピーコッキー。こちらはメルカリで未生のオテロイとして購入しました。まだオテロイに戻る可能性がある大きさですが、この株たちもオテロイに戻ろうとして頑張っているのかもしれませんが、ピーコッキーの呪いに勝つことができるのか応援しています。こちらは私が種から育てた株、チタノタドワーフ。ヤフオクで購入した種の名前はチタノタドワーフ。今1年ぐらい経ったでしょうか。こんな感じになってきています。ちょっとピーの呪いがかかってるような。まだ決まったわけではありませんが、これは多分ピーコッキーではなくて、もしかしてピーコッキーぐらい。呪いが解けるように定期的に清水をかけています。この株たちも今が踏ん張りどころ。気を抜くと一気にピーコッキーに持っていかれます。そしたらどんな差別に遭うのか、厳しい環境にさらされてしまうのか、本人たちも十分に分かっているはず。あとは本人たちの頑張り次第。私はちょっと手助けをするぐらいしかできません。